ドン始まりました。桜井とあの猛烈トラベルということで、現在山形県新庄駅に来ております。ということで、この後ねこちらの大本線の列車乗っていくんですけど、今回の動画は車庫に帰れない列車、大雨によって線路が分断され車両基地に帰ることができなくなってしまった車両を乗って実際どうなのか見ていきたいと思います。ということで本日もよろしくお願いいたします。列車は新庄駅を出発。隣側には陸西線の車両ですねがやってまいりました。新庄駅のキハ110、あれは奥羽本線で使ってるってことなんですかね。今陸西線は代行バスのはずなので、でここにね新庄の赤レンガの機関庫の跡ですねありまして、ここにまでも列車が入ることがあります。ちょうど僕が乗ってきた171号、翼171号車庫に引き上げていきますね。でこの横の線路が陸西線で、こっちの連結されているのが奥羽本線になります。陸西線と分岐です。陸西線のレールだいぶ錆びてましたね。レールってすぐ錆びるんですよ。だから列車はね走っとかないといけないってことです。でこのね列車が車庫に帰れてないポイントっていうのをね見ていきたいと思うんですけど、まあまず早速ここですよね。結構その結構画面上では伝わりにくいんですけど、結構やっぱフロントのねガラス汚れております。これは洗えてないってことですね。続いてドア付近です。窓ですね。窓がこんな感じでですね、結構肉眼だと分かりづらいと思うんですけど、ここがねあのちょっとだけ綺麗になってると思うんですけど、これ多分誰かが手で触ったんですよ。それで綺麗になっただけで、実際はねこうやってはっきり色が分かるぐらいに汚れております。新庄から出発する大羽本線の列車の半分ぐらいの列車が折り返す真室川という駅に到着いたします。でもね折り返すって駅の割には無人駅なんですね。この列車乗ってみた感じ、真室川まで決して乗客数が多かったっていう感じはしなかったんですけど、なんでなんですかね。でもやっぱ駅のサイズは大きいです。ほらこんな感じ、かなりね向こう側まであって、で2面3線のホーム、すごい大きい駅ですね。奥羽山脈と出羽山地の間を走っていきます。先ほどの、ね、山形のあたりっていうのは山形盆地ということで盆地にあったんですけど、ここら辺の区間は本当に2つの、ね、山脈がすごい近い距離にあるので、その間谷間ですね、この山のねちょうどここら辺のところに川があるんですけど、その川沿いをね奥羽本線は北上していきます。列車はね急勾配に強くないので、川沿いっていうのがすごい線路が引きやすかったということで、多くの場合線路が川沿いに引かれることが、歴史がね古くなる路線ほど勾配区間では川沿いに線路が引かれることが多くなります。奥羽本線は福島を起点に山形、大曲、秋田、大館、弘前などを経由して青森駅を結ぶ路線です。途中福島から新庄と大曲から秋田駅間は新幹線が走っております。新幹線といってもミニ新幹線、日本でもね、日本でも世界でもここだけのミニ新幹線方式。ミニ新幹線とは新幹線車両が在来線を走るということです。そんなね路線の奥羽本線の中で
最も輸送密度の低い区間が今この走っている新庄から大曲がりの区間です。実際正しく言うと真室川、さっき通った真室川から多分湯沢付近まで、多分ここら辺が多分大本線の中で一番輸送密度の低い区間なんですけど、もともとねここも長大編成が走ったということで、かなりホームが長くなっております。またここ山の中ということで豪雪地帯なんですね。ここに横に雪対策のものが見ることができます。これは流雪溝と呼ばれるもので、ここに雪を流し込むんです。こっち側からこう斜面をこのスロープを作ってあげて、そのスロープに雪をこううんしょって乗せてあげて、ふーって横に流すとこの流雪溝に入ります。でこの流雪溝は斜面になっていて、この流雪溝で雪がブワーって流れていって、最後川かな、なんかどっかに合流するようになってたはずです。東北地方の、東北とか北陸地方の駅ではよく見られるものなのですが、でもねこのね流雪溝っていうのが大雪の時はあんまり機能しなかったみたいで、本当に大雪の時って流雪溝に排雪する雪の量が多すぎちゃって、こういう流雪溝だと足りなくなっちゃうってことがあったらしいです。今度1日数本しか、ね、走らないような区間なんですが、なんと複線の線路が敷かれております。で向こうに分かれていったということで、これは新線と旧線ということですね。新線と旧線がね横並びで敷くのが難しかったというよりは、技術の進歩によって長いトンネルが敷けるということになったのです。列車は山形県を脱出し秋田県へと入っていきます。レンガのトンネルでしたね。列車は秋田県に入りました。もともとこの区間は特急翼号が走っておりました。大宇本線の福島から新庄間を走る翼号、今ミニ新幹線走る翼号っていうのはこの特急翼号を引き継いだ形となります。当時特急翼号は上野から東北本線、大宇本線を経由して秋田へ向かう特急でした。また秋田駅では日本海側を走る日本海縦貫線を走る特急白鳥号と接続をし、日本海側のうちの日本海縦貫線のアクセス向上に努めている列車でした。なのでもともとこの区間っていうのは非常に大きい役割、東京と秋田を結ぶ重要な路線だったのです。そして羽越線が開業をすると、東京秋田間の移動というのは羽越線周りの方が早くなりました。東京秋田7時間半というね、とても短い時間に、ちょっとね2時間ぐらいかな短くなったっていうのが大きいポイントですね。すごい豪華すぎる設備ですよ。この区間今は貨物列車っていうのは設定がないので、超豪華ですよね。昔は大本線は 全線がね1067mm の狭軌でしたが、で今は線路幅がまちまちとなってしまっているので一本の、ね、列車で乗り通すことはできません。なぜこの車両がね車両基地に帰れてないのかっていうと、この列車の車両基地があるのは秋田県の秋田付近になります。秋田の車両センターっていうのがあるんですけど、秋田の車両センター所属の車両なんですね。で現在大宇本線は大雨の影響で大曲がりから途中の和田という駅、まあ、秋田で考えていただいて大丈夫なんですけど、秋田駅間で普通となっております。しかし並走する秋田新幹線は運転を再開、線路に異常がないことが確認されました。秋田新幹線の区間ですね、小町号が走るのは1435ミリの標準機、
一方この列車が走るのは1067ミリの表記ということで線路幅が違うので走ることができないのですね。でその場合にそうした場合に自分の車両基地に帰れないということで他の車両基地に行くという方法もあります。しかし他の車両基地に行くのもなかなか困難でして、まず近くで見ると大曲がりから田沢湖線が伸びています。しかし田沢湖線は1435ミリの標準機の路線なのでこちらも残念ながら通ることはできません。続いて1067ミリ横手から分岐をする北上線、この北上線は非電化ですし、さらにこれも大雨の被害を受けて現在は運転見合わせ中、それも復旧のめどが立っていないという状況です。そうするとこの列車の出発駅新庄まで戻ります。新庄から陸路再線余る目日本海側を経由して秋田に戻るルート、こちらも現在はトンネル工事によって代行バスということになっているので陸羽再線ルートもできません。続いて陸羽東線、陸羽東線だけは唯一可能なんですが、陸羽東線は全線非電化、先ほどね陸羽再線も全線非電化なんですけど陸羽再線も全線非電化ということで陸羽東線も全線非電化ということでディーゼル機関車を用意する必要があります。さらに東北本線で、さらにそこから旧東北本線の青い IGR 岩手銀河鉄道青い森鉄道とかの通って奥羽本線へ回して秋田まで返すっていうのもはちゃめちゃ遠くなるルートになってしまうのでこれも現実的ではない。で最後奥羽本線をさらに南下した場合はどうなのかっていうと、先ほどの翼号と翼号が1435ミリの線路を使うのでこれもまた通ることができないということでこの列車は孤独な、ね、戦いとなってしまっております。列車は横手盆地に入りまして次の停車駅は湯沢です。湯沢からは多分お客さん少し増えると思うんですけど、いやすごい、こう見たらわかるかね、すごくないですか、黄色くなってるからもうここら辺のすごい、いやこれがそれだけこの車両は頑張ってるってことですよね、努力の結晶というかね、すごい、だって普通にならないで走ってくれるだけでいいですよね、旅が続けられるっていう、それはただそれだけでいいです。今回の旅行は1回だけねプランが乱れてしまって、まあ、残念ですけど魚の線観光できませんでしたが、それ以外はね今のところ被害はないので、だから本当 JR 北海道のノーミスクリアっていうのがでかいですね。ということで列車は湯沢駅に到着です。この湯沢からかなりねお客さん増えて僕の号車は倍になりましたね、倍になって、3人が6人になりました。で1個前の号車1号車に関しましてはもう30人ほどもうちょっとかな乗ってますね。この列車ワンマン運転の関係で途中の無人駅でね降りる際は降りるのが1号車だけなので、だからあんまり2号車人が乗らないんですよね。北上線との分岐駅横手に到着です。僕の方にね北上線の車両止まってて、これが北上線の車両ですね。でこの北上線っていうのも乗り面が崩れてしまったので当面の間は運休ていうか運転見合わせという形になっております。で北上線も代行バスによる代行運転代行バスによる代行輸送が行っております。列車は横手駅を出発、秋田新幹線開業に伴い田沢湖線が一時運休という形になりました。その時にですねこの田沢湖線が走れないため特急秋田リレー号が北上
秋田駅間で運転をされました。北上線でここ横手まで、横手からは奥羽本線を使って秋田を行くという列車です。すごいですね、北上線に特急が走ったっていうのもすごいですけど、それ以上にこの奥羽線のね、この区間には特急がいたということです。次の停車駅は終点大曲です。大曲は到着番線が変わるようです。いやーすごいですね、田んぼの中を走っていきます。米どころ秋田の、米どころ秋田を象徴する景色、すごいですよね、田んぼだらけですよ。秋田小町作ってるんですかね。ありがとうございました。まもなく終点大曲に到着いたします。出口は右側です。はい、ということで到着いたしました。大曲です。ここから先奥羽本線は普通となっております。なので新幹線での代行輸送をしております。いやすごい、なんか雨が一時的に降ったみたいで、すごい蒸し暑くなってますね。こんな感じでですね、車両もうだいぶ汚れがね出てきてますね。それだけその土をかぶったということです。ということでいかがだったでしょうか。景色はまあちょっと見にくかったですけど、このね車庫に帰れない普通列車に乗りまして旅を進めてまいりました。ということで車庫に帰ることのできない普通列車701系奥羽本線のご紹介でした。この動画はここまで、ご視聴いただきましてありがとうございました。